このように成長期において女性は月経が始まり、男性は何が始まる？じゃあこれを佐藤答えてみろ。佐藤聞こえてるか？精通が始まる。佐藤もう少し大きな声で言ってくれ。精通が始まる。お前なんだその態度。これ真剣な授業だぞ。なんでそんな態度取るんだよ。授業参観やぞ。